あんたは本当に何をやらせてもひどいね。それだから中卒はダメなんだよ。育ちが全部出ているし、迷惑なんだよ。もう少しわきまえてもらえるかしら。お母さん、やめてください。そんな言い方しなくてもいいじゃないですか。本当のことでしょ。なんで私が我慢しなくちゃいけないのよ。私の名前は智子。数年前に結婚し、娘を出産。家族3人で力を合わせて頑張っていこうと思っていました。義母も娘を可愛がりはしてくれます。しかし、それは最低限というイメージです。義母は昔かたぎな人で、私が男の子を産むのを心待ちにしていました。それが女の子だと分かった途端、私への当たりが強くなっていったのです。それと同時に娘への興味も薄れ、最低限孫として認識する程度になりました。親戚でも男の子が優先され、女の子は後回しにされてしまいます。おもちゃのプレゼント一つとっても男の子が先に選ぶことができるのです。娘がもう少し大きくなった時、なんて説明しようかなと困っていたのです。私への態度も急変し、嫌味は日に日にエスカレートしていきます。冠婚葬祭やお盆、お正月だけの最低限の関わりにして、なるべく回避してきました。あなた、もう少し手際よく準備できないのかしら。うちに嫁に来たからにはちゃんとしてちょうだい。育ちが悪いと本当にダメね。これはお盆に義母に言われたことの一部です。義母はとても気分屋で、指示が二転三転して、私は終始慌ただしくしていました。焦ってミスもあったのは事実ですが、コロコロと指示を変えられても困ります。それに義母がよく言う育ちが悪いという言葉にいつも引っかかっていました。私の両親は幼少期に離婚しています。酒癖が悪く、手を挙げることが多かったため、それをきっかけに離婚したのだと聞いています。女手一つで私を育ててくれた母に少しでも楽をしてもらいたいと常に思っていました。だからこそ義務教育終了後すぐに働くことを選んだため、学歴は褒められたものではありません。でも私にとっては正しい判断だったと思いますし、引き合いに出されるのは心外だと思っていました。そもそも結婚の挨拶に伺った時、私が中卒であることを義母は聞いているはずです。その時は元気な体ならそれが何よりだと話してくれました。でも今思えばそれも元気な男の子を産んでくれればという意味だったのでしょう。いつかこの嫌味から解放されないかな、なんてことを考えていました。そしてある年の年末のことです。この日は義実家で親戚一同が集まることが決まりました。正直言ってしまえば気が重くて仕方がありませんでした。なぜなら親戚が集まるこういうイベントでは嫁として来たものはこき使われるのです。座る暇もなく食事を運んだりお酌をしたり、完全に男性優先の席ですから、男性陣と義母以外はかなり忙しいのです。しかも義母からの嫌味が待っていると思うと気が気ではありませんでした。そしてこの日も想像通り義母からの嫌味が飛んできたのです。ともこさん、こっちにも早く料理を出しなさい。待たせるなんてどれだけどんくさいのかしら。すみません、お皿が足りないみたいで今探していますから。あ？そんなことくらい想定して紙皿でも何でも買ってきておくべきでしょ。ここは我が家ではありません。むしろ義母が住んでいるのですから、お皿の数は一番知っているはずでした。そして参加する人数だって誰よりも分かっているはずなのです。すみません、買い足してきます。私と何人かの嫁たちは一緒に足りないものを買いに出ました。むしろこの時間の方が楽にさえ思えました。買いに行くのは面倒だし納得いかないけど、嫌味言われる時間が減るからちょっと楽よね。同じように悩んでいるのだなと思うと少し気が楽になった気がしました。すると義母から着信が入ります。はい、今お皿を買い足しに。遅い！いつまでのんきなことやってるの？あなたたちが席を外しているせいで困っているの。
私たちが出てからまだ10分と経っていません。私たちは大きなため息をつきながら急ぎ足で義実家に戻りました。そして唯一義母からの嫌味攻撃から逃れている人がいました。それは義母の妹とその娘の花ちゃんでした。花ちゃんは大学を卒業し一流企業に就職。かなり頭も良く女性ではありましたが義母から一目置かれている存在でした。ということもあり花ちゃんは理不尽な手伝いから逃れることができていました。もちろん私たちを気遣って手伝おうとします。でもそんな気持ちを踏みにじって義母が遮ってしまうのですから仕方がありません。足早に戻って私たちに義母はすかさず闇を投げます。あんたたちがいないせいで場の空気がしらけたじゃないの。ほら、テキパキ働きなさい。それがあなたたちのいる意味よ。この時かなり頭にきていた私はつい少し言い返してしまいました。お母さん、そんなのってあんまりじゃないですか。私たちは必要な買い出しをしてきただけです。はあ、口答えた生意気な。だから低学歴はいや、花みたいにお利口にできないものかしら。学歴は関係ありません。いつも引き合いに出しますけどやめてください。すると義母は大きくため息をつき呆れたような表情で言いました。あんた何をやらせてもひどいんだよ。それだから中卒はダメなんだ。事実よね。育ちが全部出ているし迷惑なのよ。もう少しわきまえてもらえるかしら。義母は態度を改めるどころかさらに言葉をきつくして返してきました。私は半泣きになってしまい泣くもんかと唇を噛みしめるしかできません。息子がかわいそうで仕方がないわ。どんな手を使って言いくるめたのかしら。学歴もない地味な嫁なんてお荷物なだけ。しかも男の子も産めないダメな嫁なんて。少しずつ家の中がザーザーと異様な空気になっていきます。ああ、こんな子が運んできた料理だと思うとまずくなってきたね。取り替えてちょうだい。もう耐えられない。私はそう思い泣き出してしまう寸前でした。ああ、あんたは手伝いが済んだら席を外してもらえるかしら。中卒で貧乏なあんたにはこんな食事はもったいないし、よそで食べてくれる？するとその瞬間思いもやらない人が助けてくれたのです。義母をめがけて箸が飛んでいったのが見えました。一体何よこれ。飛んできた方を見ると花ちゃんが怒りに満ちた表情で仁王立ちしています。さっきから何を言ってるの？気分が悪いんだけど。そうよね、気分が悪いわよね。だから出て行ってもらおうと。違うよ、あんただよ。学歴とか子供とかしょうもないこと言うな。あんた誰に向かって口聞いてるの？立てつく相手を間違えているんじゃないの？間違えていないけど、いつまで昔かたぎなしょうもない価値観を押し付けてるわけ？花ちゃんは私たちが言えないことを高らかに言い放ちました。女だからお酌しろ。学歴がないからダメだ。男子が産めないと不出来とか時代錯誤もいいところ。義母は思わぬ相手からの反撃に驚いて身動きが取れないようです。そんなことでご飯がまずくなるの？私はあんたのせいでずっと気分が悪いけど。っていうか男性陣もみんなそうだよ。なんで自分の嫁も守れないわけ？夫を含めた男性陣が罰が悪そうにうつむいたのがわかります。自分のことは自分でする。それでダメなの？男が偉いとかないから。花、いい加減にしなさい。目上の人には敬意を払うべきよ。自分のこと言ってるの？あんたは目上でも何でもないよね。年上ってだけ。花ちゃんが言い返すたびに義母のボルテージは上がっていくようでした。私はろくでもない価値観を押し付けてくるあなたを目上だとは思わないけどね。うるさい、ふざけるな。あんたも自分の娘を何とかしなさい。義母は自分の妹に向かって声をかけます。でも義叔母は知らん顔。むしろ少し誇らしそうにしているではありませんか。何を無視してるのよ。花の何が間違っているの？むしろ正しいことしか言っていないじゃない。あなたはいつまでそんなことを言っているの？それに
花はお利口なんでしょ。まさか味方をしてもらえないとは思わなかったのでしょう。誰も自分の味方をしてくれないとわかると、私たちに向き直り罵声を浴びせました。みんなそう思ってるっていうの？じゃあいいわよ。もうここには帰ってくるな。いいよ、むしろその方がいいよね。帰るって認識の人もいないだろうし。私たちは花ちゃんの言葉に大きくうなずきました。かなり悔しそうにする義母をよそに、花ちゃんは私たちを連れて家を出ようとします。こんな弱っちい男性陣ほっといて、外で美味しいもの食べてこよっか。そんなこと許さないわよ。今帰ってくるなって言ったばかりよね。まだいろいろとやることが残っているでしょ。片付けだってあるんだし。なんで？人数いるんだし、みんなでやればいいじゃない。ああ、女の仕事なんだっけ。あんたも女でしょ。少しは働いたら。花ちゃんは義母がどれだけ怒りをあらわにしても一度もこびることなく反撃しました。じゃあ母さんも連れて行くね。後のことはよろしく。あと来年のことは今年次第ではもう集まったりしないと思うから、そのつもりで。花ちゃんは私たちの背中を押し、勢いで義実家を出てしまいました。そんなこと絶対許さない。勝手にするのも大概にしなさい。うちには伝統があるのよ。重んじるべきなのよ。義母が私たちの背中に向かって叫んでいるようでしたが、よく聞こえませんでした。それから花ちゃんに連れられて私たちはのんびり食事をしたのです。これまで受けてきた嫌味、嫌がらせの数々をお互いに共有し慰め合いました。そしてもう耐えるだけはやめようとみんなで決めたのです。花ちゃんがズバッと言ってくれたからこそ、私たちは初めてあの場から逃げられたのです。花ちゃん、本当にありがとう。私たちは目に涙を浮かべて感謝しました。花ちゃん自身は大したことはしていないというし、むしろ今まで手伝えなかったことを詫びてきたのです。なんてできた人だろうと感じ、私たちはまた少し泣いてしまいました。それから数日が経ち、夫から聞いた話ですが、義母は男性陣からも反論されたみたい。嫁を駒のように扱わないでほしいとクレームが入ったようです。私からすれば今更何を言ってるのという感じですが、それでも勇気を出して言ってくれたのでしょう。夫は義母に対しては何も言わなかったようですが、帰宅して私に謝ってくれました。これまでも分かっていたのに止められなくてごめん。これからは俺もちゃんと考えて行動するから許してほしいんだ。夫は自分が至らなかったと素直に詫び、来年のことは一緒に考えようと言ってくれました。それだけでどれだけ救われた気持ちになったことか。結局それ以降お盆や年末年始の集まりに乗り気な人は誰もいませんでした。それに対して再度激怒した義母から全員にわざわざ電話が入りました。分かってるんでしょうね。あんたが嫁に来た意味を少しは果たしなさい。花ちゃんがズバッと言ってくれたおかげで私たちは強くなれました。だから言ってやったんです。私が嫁に来たのはみんなの駒になるためではありませんよ。お母さんが嫌味を言わずにみんなと楽しく過ごせるというなら考えます。すると義母は悔しいのか押し黙り、勝手に電話を切ってしまいました。どうやら女性たちはみんな私と同じような反応をしたみたい。想像するだけでちょっと笑えてしまいました。結果、翌年のお盆は参加者ゼロで開催されず、花ちゃんを中心とした女性だけで集まりました。もちろん義母抜きでね。男性陣からその話を聞きつけたのか、義母はそれを知って大激怒。それと同時に自分だけ呼ばれていないことに強くショックを受けたようです。義実家の縁側で一人寂しそうにしているのを親戚の一人が見かけたそうです。それから少しかわいそうになったので、私たちで計画を練り、年末年始は集まることに。義母に謝ってもらうこと、そして態度を改めてもらうこと、さらに夫たちの協力が絶対条件でした。そしてついに年末の集まり当日、私たちが訪ねると
そこには去年までと同じ威圧感の義母がいました。義母はまだ分かっていないのか、私たちが来るなりこれまで通りの嫌味も言います。あんたたちのせいでお盆に集まれなかった。家族が集まる大切な日を潰したんだ。謝罪の意を込めて準備に勤しみなさい。私たちはもうこれまでとは違います。全員で口を揃え、義母の指示には従わないことを伝えます。お母さん、まだ分かっていないんですか？お母さんが嫌味を言ううちは誰も話を聞きません。いい加減気づいてください。誰も気分よく過ごせていないんですよ。私たちの後ろで花ちゃんが腕を組んで睨みを聞かせています。お母さんが改めてくれないのなら今すぐ帰ります。もう来年からも絶対に集まりません。それに私たちは家政婦ではないので準備はみんなでしましょうね。男性陣は私たちのことを察したのか、いそいそと手伝いを始めます。これ重たいし俺がやるよ。どうすればいいか教えてくれない？夫は宣言通り率先して私を助けてくれました。ちょっとあなたたちは座ってなさい。男でしょ。みっともない。だから性別とか学歴とかで人を測るのはもうナンセンスなんだよ。家族が集まったんでしょ。もっと楽しく過ごそう。花ちゃんが言い放ちます。さ、みんなでやればすぐ終わるし、みんながちゃんと食事もできるよ。頑張ろう。私たちは義母が何を言おうとみんなで準備を進めました。慣れていない男性陣がどれだけどんくさくても一緒に準備をすると決めたのです。いくら義母が怒鳴ろうとみんな無視しています。誰にも相手にしてもらえず困り果てた義母はついに部屋の隅で小さくなっていました。お盆に集まれなかったこともショックだったみたいだし、さすがにかわいそうになった私たち、最後のチャンスをあげることにしました。お母さん、みんなに謝って家族として楽しみませんか？お母さんをのけ者にしたいわけじゃない。みんなで平等に関わりませんか？義母は最初のうちは嫌そうにブツブツと何か言っていました。どうして私が責められるのよ。しかしこれまでにないくらいリラックスしている私たちの様子を見て驚いたようです。私が間違っていたっていうの？義母は驚き唖然としていました。しばらくすると私たちの前でもじもじし始めました。私が間違っていたかもしれない。なんて？はっきりしなさいよ。ごめんなさい。これまでのこと謝るわ。だからもう集まらないなんて言わないで。義母は私たちに頭を下げ涙を浮かべながら謝ったのです。まさかこんなにきちんと謝るとは思っておらず、私たちも驚いてしまいました。これまでお母さんにされたことは許せるようなことばかりじゃありません。でも家族として目をつぶることにします。それでももう次はありませんよ。私がそう言い返すと力なく返事をして肩を落としていました。ここでネチネチというようではこれまでの義母と変わりません。私たちは義母の謝罪後は追求することなく共に楽しく過ごすと決めていたのです。義母は私たちと接することにかなりギクシャクしていました。それもそのはず、普段から嫌味以外言ってこなかったのですから。大量のお皿を運んだりお酒を注ぎ合ったり義母も慣れないながら奮闘していました。これまで見ることのなかった笑顔も出て、これなら来年もできるかもねなんて思っています。それから義母との距離は少し縮まったように思います。お盆や年末年始だけでなく時々料理を持って遊びに行くことができるように、娘も少し大きくなって義母と遊びたがるようになっていました。きっともう娘が大きくなった時にも義母は嫌味を言ったりはしないでしょう。花ちゃんのおかげで辛い義母との関係を少し変えることができました。